や、素晴らしい。さすがガクディガホル。ガクのディガホルはね、強いね。いや、耐えろうおー。走れ。おー、ストライク死んだ。チェケラどうも14です。今回は MCES っていうところとやっていきます。MCES のはぐれとクイーンウォーカーズの関係な気がしてます。そんなような関係だと思います。はい。で、今回の大会はフランスの大会なんですけど、フレンチカップみたいな感じで、これもね、まだ大会もうちょい進んでから、いろいろわかりやすくなってきてから説明していきたいと思います。まだグループリーグのね、段階でございます。そうですね。これもライブ配信ではなくてライブ撮影でやってって、一緒にね、どういう結果になるのか見ていきましょう。攻めのアタックのところまで飛ばしていきましょう。さあ見ていきましょう。スタドラ。スーパーネクロですね。これめちゃめちゃスーパーネクロやりやすいなーって思って見てたんで、多分ですけど9時天才で、8時ぐらいからピョーンって真ん中行くんじゃないかなとは思うんですけど、はい、おでん、多分そんなような感じじゃないかな、天才すると思うんですけど、そっちからおるんだ。いいや。転載してもシンプルに時間使いたくないってことかな、これは。8時を穴開けして、6時をキングと東海兵士でサイドカットしながらそうですね、モタンホールに向けてジャンプで、スーパーネクロ一直線っていう流れを作るのかなと思います。さあ、早くもイーグル砲は起動していって、しっかりキングの方でターゲット取りつつ、あれですね、新しいキングですね。バルーンでホーミングチェックをがっつりしていきつつ、スーパーネクロを中心部へ移動。いい感じですね。さあ、援軍わらばハウンドのジャンプをしっかりつけていって、形としてはすごく綺麗にできつつ、キングがヒーリングのね、呪文を受けてるかのようなと評判なこのキング、ピカピカしてて、ちょっとわかりづらいなぁとは個人的に思いつつ、タウンホールの方へユニットが誘導されていきます。3時のシングル IT っていうのがちょっとケアしづらいですね。ロイちゃんを処理してからロイちゃんをどっちから回していくかってところもあると思うんですが、3時の方はちょっと伸びきらなかったので、なかなか誘導が難しそうですね。9時からのロイちゃんを選択、テスラの方が生えてきました。ワンジャンプでフリーズ2発とインビジブルの呪文を使って、これはロイちゃん用だと思いますが、そういう呪文構成になってますね。ワンジャンプで、奥はもう自力で開けていこうというところ、ここはトームを使って全てのユニットをカバーしていきます。さあ、回収ユニットは9時からウィザードが出ていって、残り1分20秒を少し切ったところ、ここはどうしますかね。クロークを使うかフリーズで一旦カバー。トルネにかかりつつ、3時のシングル相手にももう一つ呪文が必要になると思うんですが、ここはクイーンの方で折れていきましたね。ロイちゃんもすでにブーメランを打ってしまっているので、ロイちゃんをうまく誘導していきたいところ、残り50秒、53秒ぐらいというところ、大砲の竹はしっかり解いてますね。シングル IT の方へスーパーネクロが誘導されていって、ここでインビジブルの呪文を使ってシングルをスーパーネクロだけで降りたいというところでしょうか。降りきれないか、フリーズを使ってギリギリ間に合うか。間に合っていきましたね。そうなるとラストテスラモリと35秒との時間の勝負になってきます。ルート自体はね、すごく綺麗に見えて、ほぼほぼお出ひもサイドカット2、3施設壊したぐらいですからね、時間切れになるようなことはなさそうなぐらいではあるかなと思ってたんですけど、さあ、クロークが残って残り15秒程度、間に合うか。これは結構キーワード多いですね。ギリギリタンクがかなり多いのと、押し切れるかこれはなかなか間に合わなそうな気がする。金庫が意外と硬いな。3、2、1と、これで96%、綺麗に3時間の施設だけ残っての時間切れです。ときましたね。MCS って書いてある以上、そこそこ強いはずだとは思ってやってるんですけど、どうでしょうか。サイドカットに D が使ってきましたね。なかなか珍しい。で、スンゴブでサイドカットして、これは、なるほどね。どうなんだろう。多分、透析機の部屋に食い火を誘導したいようなウォールブレーカーとサイドカットだったと思うんですけど、入んないんじゃないかな、これ。どうだろう。外から撃ったりするよな。内側入ってもおかしくないような挙動であったけど。
2体目のウォールブレーカーも奥まで進みましたね。これはなかなかしんどそうだな。この配置もなんかすごいスタドラっぽい配置ですね。ちょっと改良してますね。ライブ配信見てくださってる方はわかると思いますが、あの配置、例のあの配置をなんかちょこちょこ改良してるみたいです。さあ、ヒーラーが撃たれ始めたぞ。これはなかなかいい。ここで切れるか外れるか削れるか。まあ、投石機は折れて、釘はちょっとかなり気づい状況と、ホグを使ってしまったという状況。もう合流型でタウンホールから突っ込むしかないですね。これしょうがないですね。さあ、ギガホグを使っていって、まあ、クイヒーを守りつつ、ディガーも一緒に進めて、ヒーラーをディガーに移していきたいような進行を取っていきますが、ちょっとホグ早いかな。どうでしょう。さあ、フリーズをまずはかけていきました。ヒールはまだ温存してますね。ディガーいるんか早めにかけないとやばそうだけど、もうここで一発目。見えないんだけどな見えませんね。いないんじゃない？ちょっとヒール遅かったよね。ほぼ、いなそうだね。もうロイちゃんとなんかすごいここのウォールブレーカー強いね、確かに。ヒールかけてくんだけど、ちょっとヒールが遅かったかな。まあちょっとプラン自体がね、そもそも壊れてしまってるので、あれだったんですけど、トーム後のね、ユニットが、ちょっとホグが早かったかもね、この入りすると。ホグが先行して突っ走っていっちゃうだけですぐ死んじゃう形になってたんでね。まあ、リガホグの時のホグは防衛施設を壊すっていうんじゃなくて、ロイちゃんを守ったり、オデヒユのね、先を守ったりするものと、まあ、ついでに防衛施設破壊みたいな、そういうユニットになってるんでね。ただホグ先に出すとリガーの盾にホグ出してるだけになっちゃうんで、ちょっと今のはもったいない使い方かな。クイーンモカツとしては、ありがたい防衛になりましたね。クイヒがそもそもかなりきついそれ方をしたのと、ホグをリカバリで使ってたんでね。まあなかなかしんどい展開かなと思います。はい、いいですね。おっさん。これは、突撃艦のスパウィズラバーですね。ラバーを盾に、どこまで見てんだこれ。このラバー、こういう時に対空砲にバルーンちょい出しすれば対空砲折れんのになとか思うんですけど。ここでトルネにかかっていく。これはシンプルにターンを取りに来た人の罠ですね。これ何狙ってたんだ？あの距離からターン狙ってたのかな？どっちにしろこれは表から投げるのが正解になってしまったかな。何狙ってたんだろう。援軍釣りたかったのか。援軍の範囲に入らないもんね。表からだと。表は表でいろいろ対策がされてそうですね。さあ、アイボレヒーローを盾にしつつ、テスラモリは全部起動しそう。タンが起動してるのがちょっとめんどくさいかな。誘導できんのかな、これ。スーパーオールブレーカーが逆に言うと、タウンホールの、入るかなこれどうだろう入りそう。入るな、金庫打ったら。テスラ壊せばいけそう。入りそうですね。で、クロークでタウンは壊せましたが、ここからのラバル、ロイちゃん使ってないので、ロイちゃんはどうにかうまいこと使っていきたいけど、どうでしょうオールブレーカーも腐りましたね。ラバーを展開していって、ここで、ロイちゃんも混ぜていきましたね。対地クロスかかっちゃってるので、少し HP が落ちていきそうですが、どうでしょう。じゃあ、ここでトームとストライカーも混ぜていって、相手のクイーンも処理していきます。3時の方もバルーンを残しておかないと重めに残るぞ。この配置ね、ジョジョも、どうだったかな ?MCS、そうだ、MCS だ。MCS vs ATN の対戦でもこの配置を使われてて、MCES が使ってて、ATN から防衛してましたね、この配置。ジョジョが同じような、突撃じゃなくて純正ラバルでやってたんですけど、ラバルで取れてなかったですね。ヒーローパートすんげえうまかったんだけど、ラバルでこけたっていう展開でした。この配置強いのかな？レジェンド配置なのかな？どうなんだろう。パーセントとしては74、5、6、7までいかず、76か。さっきのアタックよりはちょっと落ちてるんで、パーセントで。まあでもほぼ変わんないか。星数で勝っていけば問題なさそうですね。
77まで乗せてのフィニッシュ。はい、続けて、これ2人目だったかな。MCS2 人目見ていきましょう。中華式。でもインビジブル3枚あるな。お突ウィズか。突ウィズの中華式ですね、これは。面白い。シングライティまで降りたいってことかな。折れず。やっぱチェインダメージ落ちたのはこういうとこ響きますね、突ウィズだと。昔ならね、突ウィズでシングル IT っていうのはチェインダメージで折れてたと思うんだけど、でもこれで折れるか。まあ、結果折れたけど、って感じかな。まあでもここは、中華式と合わせる突ウィズっていうのはちょっと面白いので、どういう感じなのか見ていきましょうか。さあ、ウォールブレーカーがなんとすごい反り方してる。拡大してかったと思うんですけど、ウォールブレーカー2回とも失敗に終わってますね。変なとこはない、ちょっとね。ただ、テスラが入らなかったのはそうですね。そこ折れば、クイーンは入りそうで、後ろからペッカとか出していけば、まあ一瞬入りそうだけど、どうでしょう。どういう誘導していくか。クイヒーは多分入ると思うけどな、この後。ペッカそっちなんだ。なるほど。クイヒーとペッカ別動体として使ってって、ウォールブレーカーで合流していく形かなと思ったけど、それだとクロスの方だけになっちゃうぞ。エアスイまで開けていきたいね。そしたら、もう一回出せてますね。これで合流できそうか。ただちょっとキングと10日弊社じゃないや。ネクロ部隊が進みが遅かったので、少し分かれてるかな。ただこれはいいと思う。ペッカとスパイズにかかりつつ、いいレイジですね。ユニットの動かし方自体はすごく良さそうですが、クイヒーの盾となるペッカたちはもう外周部に逸れてしまっている奴らしかおりませぬ。どうでしょう。残り1分12秒。まあ、いい展開には見えますけどね。どうですかね。ここ、リクスケ2セットが登場。クロークは必須。ちょっとフリーズ遅かった。届くかこれはでも、キングが捕まんなければ、もうここで投石機降り切っちゃえばもう勝ち確ですね。ブーメランワッショイで終了かな終了ですね。いや、うまいですね。突ウィズからの中華式ってあんまり、僕はあんまり見たことがない戦術なので、綺麗に刺さりましたね。ウォールブレーカーもなんか最初序盤苦しそうだったけど、いいリカバリー。うまい。はい、見ていきましょう。額ですね。突撃艦がセットされてますが、ってところ。ウィザードが狩られていく。さあ、スーパーウォールブレーカーで穴開きしていって、ターンホールのとこ誘導って感じかな。さあ、テスラがいろいろ生えてくる。新ゴブもサイドカットやって、ターンホールの方に、その動きするなら入りそうかな。アーチャーにでも変わんないわ。はい、オッケー、素晴らしい。ターンは打てそう。打てましたね。援軍もかからず処理できそうなので、まあ当たり方としては悪くないかな。さあ、ここで、ちょっとしんどいかも。いいフリーズだ。今のちょっとしんどそうですよね。スロー効果も入って、ストライカーのスローも入って、ウォーデンのダメージ入ってというところだったので、早めのフリーズはいい判断だったかなと思います。これ、ウォーデンソンのとこついてる素晴らしい。で、ギガホグでサイドカットして空気を無理くりマルチ IT クイーンの区画に入れていくという。この段階でね、クロークしっかり温存できてるのがうまいですね。さすが。早めのフリーズじゃないやヒールいいですね。投石機のケアとイーグル砲のケアでフリーズじゃないヒールをかけていつここでトームかな。まだギリギリまで貯めていってトーム。素晴らしい。ストライカー2体出してね、ここ追い出してクイヒーのサポート、ここレイジ乗ったストライカーもキングを緩めていって、素晴らしい処理。で、リガフグの方もかなりユニットがまだまだたくさんいますね。キングの方でここでもう一回サイドカット入れつつ、追いで出てきた東海弊社のフグも合流して、ここでロイヤルチャンピオンとロイヤルチャンピオンがね、合わさらないようになりつつ、ヒールもそちらにかかりつつ、早めのブーメラン、シングラティ降り切って、これはもう止まらないでしょ。ユニットたくさんいますね。ここちょっと、
ボムタワー巨爆のセットでかなり消えてしまいました。HP が落ちてしまいましたが、これは問題ないでしょう。空飛まだ黒くありますね。ユニットもたくさん。これは強い。スーパーオールブレイカーはよくわかんないけどについていって、黒く、GG と。いや、素晴らしい。さすがガクディガホル。ガクのディガウがね、強いね。さあ見ていきましょう。これはディガホグで突撃艦セットされてますね。MCS で突撃艦セットってなるとなんかすんげえキングスマンって感じを受けるけどね。突撃艦からのレイジまで使って確実にくじ区画を削っていきたいというところかな。そうなると合わせる区域どこだろうな。援軍を釣っていく。援軍釣られるのまずいですね、これは。イーグルが残って、9時、下から9時スタート。どういうルートで見てんだろう、これ。あ、いいぞ。強い。いや、ストライカー舐めすぎですね、それは。いや、ちょっとストライカーが強すぎでもあるんだけど、それに関しては。ストライカーはね、マジで理不尽なぐらい強いね。防衛で使うと。強い。攻撃速度速すぎ問題あるよね。まあ、しょうがないかな、これは。横打ちはっしょいな気がするな。これ黒く入ってんのかなりきついだろうな。ヒーラーを受け続けの。さあ、大工ってターンホールになっちゃうよね。そうだよね。ヒーラー守るためにこうなると、ギガどっから始める問題は発生しますが、キングは6時から使っていきの、そうか、10日弊社もないのか。いや、どうしようもねえな、これは。なんだ、そのバルーンは。ベビドラを使って、サイドカットかな。かなり、ギガを出さないですね。どうしますこれ。かなり難しいね。これ、なるほど。8時、ウォーデン空飛んでんな。で、ショテトーム。まあ、このショテトームは悪くないと思う。すごくユニット残ってるうちにね。しかも、ウォーデンが空飛んでるっていうのもあるので、早めに使ってった方がいいね。ヒール、中心部ヒールは強そう。てか、絶対必須。ビッグスケ強いなぁ。こちらもリー。これ、ただ、中心部、ここからバッと開かれるんで、パーセント相当抑えられそうかな。強い。いや、素晴らしいですね。この配置どうやってゲットしたんだったかな。なんかツイッターかなんかで拾った配置な気がするけど。守ってくれましたね。ナイスナイス。さあ、クラウス。これは、トツイズラバルですね。さあ、ラバを縦にしつつ、ラマの角度はどういうことだったんだろう。少しケアしたのか、下側を。ただ、これ狙った区画まで、マルチ IP の区画に入れたかったんじゃないかなと思うんですけど、まあ、それでもまあまあ、大きな爆裂ダメージは取れそうですね。ナイス。残っちゃったけど、多分狙ったのはそこだと思うんだけどな。まあ、でも、だいぶ壊れたんでいいでしょう。イーグル壊せたし、ロイちゃんの処理もできてるんで、この配置はなんか、ちょっと似たようなことを考えてたんで、同じような。さあ、イボレを盾に、援軍でも出てないっけこれ。援軍出たっけこれ。援軍処理した記憶がないんで、出てきそうだな。キングがその対地クロスずーっとタゲ取ってくれたら強いな。さあ、忘れず、くじしな台風にもカット入れつつ、マルチにロイちゃんさせたら強い。強い。強いけど援軍出たっけラバだ。これで、ロイちゃんの方を守りつつ、ロイちゃんで投石は折れそうですね。シングライティ捕まってるけど、クイヒーはもうちょい頑張ってほしいな。ポイズンは打たない。ちょっと、
投石にやられてしまった。さあ、ラバルパートスタートしていきつつ、もうほぼでも残り一直線ですからね、残り。シュッとやって終わりでしょう。さあ、投石機にしっかりバルーンが向かいつつ、エアスイーパーがちょっと厄介。4時下の方をね、しっかりカットすることで、タウンホール投石機の方に誘導していきたいところ、まだフリーズが1発、ヘイストが3発ありますね。フリーズのテンプレの呪文構成というか、ちょっと怖かったけど、しっかりタウンホールまで届いていってトーム。ここでトーム使えたら、あとはもうヘイストのご利用しでいけますね。さあ、ヘイスト、ラストのね、IT もシングルなので、フィニッシュで終了でしょう。はい、素晴らしい。結局ここで平らのバルに戻っての全開と。いいですね、さすがクロス。まあ、ちょっとリカバリーっていうところもあったと思うけど、今回に関しては。プランとしてどこ見てたのかちょっと。さ、相手これラストだっけちょっと覚えてないや。これ天才強いね、確かに。透析のヘアクロス2機折れんの強いね。確かに。この天才は強いな。で、クイックもガガガッと。まあ、天才自体は強いけど、それをどう繋げていくかってところですね。スーパーネクロの選択。ヒーラー5体か。おでんではなくて、クイヒースタートですね。これクイーン対戦、素晴らしい。いいストライカーじゃないのこれは。しっかり間に合っていく。援軍がゴブリンだけ一体連れて行きましたね。で、キングでサイドカット。キングネクロでサイドカット。さあ、スーパーウォールブレイカーが届きませんでしたね。これ強い、すごいびっくりテスラ。びっくりテスラでスーパーウォールブレイカー届かず、スーパーネクロ展開。フリーズまで使っていくウォーデンを出して、キングの方もかなり HP 落ちてますよ。キングと10日、いいトルネード。タウンホールをネクロが起動させてしまい、続々とユニットが焼かれていくネクロはこの時点ですでにいなくなり、オールブレイカーでは泣かないのでスーパーネクロもなかなか中心部入らない。そしてビッグボーイの HP がほぼ空っ血なんですけど、死ななかったので逆に新しいスーパーボーイを、ビッグボーイを生み出せない。サイドカットの10日弊社キングもボコボコですね。さあ、ここから10日弊社の中身はホグでした。さあ、相変わらずビッグボーイは瀕死でうろうろしてるので、新しいビッグボーイを生み出すことができない。10日弊社はほぼ腐りましたね。で、中心部火力の高いところなんですが、どうでしょう。今もうすでにヒーローの能力はないので、トイちゃんだけですね。クロークもトムも使っちゃってるので、スーパーネクロのゴリ押しで押していくしかないですが、ロイちゃんの分はここで吐かされていく。意外と伸びてますね。うまく、綺麗に誘導してトムを中心部に使えれば、全開は取れたかもしれないですね。ただもうきついでしょう。ここまで来ても、70スーパー。天才はめちゃくちゃ美味しいポイントで、アドバンテージ自体はでかかったんですけどね。綺麗に、タウンホール周りのウォールブレーカー対策だったり、トルネードだったりがうまかったですね。70スーパー。いい防衛でしょう。穴開け以外はグランドリーに進んでこれだと思うんで。さあ、ラスト、見ていきましょう。クイラバ。ジャンプです、今回は。多分取れると思うけどな。ジャンプ必要かどうかを相当考えました。どうしようかな。テスラがそこ。めんどくさいな。どうしよう。広がるかな。広がりそう。水と打ってから行きたかったんだけど、まあ、いっか。でも打てるな、これ多分。まあでも多分おでんでしょ、次。オッケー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 。そのホーミングはちょっと痛いなもうシングルかかるんか。
まあいいや。スパガゴが先に出る。なんだ？うわ、ロイちゃんなんか先。めんどくさ。ああ、まあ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 。スパカゴラバか。で、バルーンでスパカゴ釣れるんか。なるほどね。理解した。そう。あ、壊せなかった。まあいいや。キングでタン取れたら、じゃんまあいっか。いや、耐えろおー。走れ。ストライク死んだ。オッケー。黒く、黒く、ここやな。オッケー。クイーン処理もできた。もうこれは、あとは時間、1分ある余裕だな。もう勝ったら、これは勝ったでしょ。折れるでしょ。オッケーオッケーオッケー。結果これはジャンプで良かったなって感じか。迷ったけど。時間も多分間に合うでしょ、これ。余裕でしょ。40秒。ラバもいる。どうしよっかな、これ。もうこれでいいや。余裕でしょ。時間余裕でしょ。オッケーオッケー。間に合うと思う。間に合いますね。オッケーオッケーオッケー。まあ無事勝利ですね。9、はい、15秒ぐらい余っての前回と。オッケーオッケー。さあ、戻りましょうか。13対11ってことは守ったかな？守ってますね。94%。オッケーオッケー。はい、というわけでね、今回は MCES コーと対戦していきました。まあ、ライブ、最近はこういう撮影を増やしてるんですが、まあ、なかなかいい感じに進めれたんじゃないかなと思います。最近なんかしょうもない負けも多くなったりしちゃっててね、勝ちきれずっていうところも多かったんですけど、まあ、しっかりね、13点取って、しっかり防衛の方もできてよかったのかなと思ってます。というわけで今回はこんな感じで終わると思います。チャンネル登録お願いします。また次の動画でお会いしましょう。さよなら。